り返し、武蔵野線ご利用のお客様にご案内いたします。現在、武蔵野線武蔵浦和南浦間走行中の電車で異常な音を検知し、安全を確認を行っております。現在、片側の車両の点検が終了しております。もう片側の点検が終了次第、武蔵野線は運転再開となります。運転再開までよろしくお願いします。